ユーイチビジョン、あ、ゴー。どうリーチです。今回やけどさ、欲望飯食べたいと思わんね。というところで今回なんですけど、牛カルビチャーハンを作って食べていくばい。はい、改めまして、今回の食材はこればい。牛カルビ、これを使って牛カルビチャーハンを作っていくばい。それでは早速始めていきます。今回なんですけど、材料はね、卵1個、あとネギのね、葉っぱの青い部分、ちょうど白と緑色の境目の部分を輪切りにした部分を使っていくばい。それではまずはね、こちらの牛カルビから焼いていくばい。それでは添加。牛カルビの味付けなんですけど、まあこれはお好みでやってください。なんだと、火加減は、まあ私の場合はちょっとあんまり焼きたくないんでね、ちょっと中火でやって乗せていきます。その前にちょっと油を引いておこう。それでは早速焼いていきます。あまり焼きません。今回味付けなんですけど、味塩コショウで味付けしていきたいと思いますわい。まあ軽くね、軽く、まあこんな感じ、もうちょっとね、はい。はい、それじゃあもうひっくり返す。わあ、いい色だ。焼き加減はお好みでやってください。はい、これでもう火を止めます。あとはこのまま余熱で加熱ね。そして今からチャーハンを作っていくので、チャーハンを作る場合はあったかいご飯を使ってくださいね。それではコンロを点火してラードを入れていきます。それでは点火。ラードなんですけど、旨味があるんでね。お、今日はなかなか硬いね。なに、これぐらいで、中華鍋にラードをなじませます。はい、ある程度加熱したらラードが揮発して煙が立ちます。はい、そしたらもう卵を入れるタイミングがこのタイミングです。はい、ちなみにご飯は必ずあったかいご飯を使ってくださいね。それではここからスピーディーにやっていきます。こういう状況になりましたら卵をさっと入れます。はい、次にご飯。はい、一回こう返しますね。はい、はい、ここからどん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 攪拌していく、攪拌していくばい。はい、攪拌していくばい。はい、ここでネギを加えます。はい、一回返す。はい、次に調味料ね。まずは塩、ハーゲンダッツのスプーンでね、私はね、これぐらい。はい、次に味の素、ハーゲンダッツのスプーンで1杯半ね、2杯ぐらい入れても構いません。はい、それでまた返していく。ちょっとね、下がカセットコンロなんでね、ちょっと安定しないんで、中華鍋を煽るのが、まあ、ちょっと難しい感じであるけど、頑張って返していくばい。はい、最後仕上げに、最後にチャーシューの煮汁一回し。は
あーいい匂い。もうここでチカッパイうまかはい、チャーハンがこれで完了。じゃあ盛り付けていくわい。はい、牛カルビチャーハンの完成。はい、それではですね、完成ということで食べていくばい。いただきます。どうですか、ほら、どうですか、ほら。じゃあまずはね、もう私の定番のチャーハンから一口いただきたいと思いますばい。それではチャーハンからいただきます。それじゃあね、やっぱりね、欲望飯なんでね、もうこのカルビ、もう人生で初めてこんなチャーハン食べるの。じゃあカルビいただきます。うん、チカッパイマカーからのおいチャーハン。さらにチカッパイマカー、いやーこれ最高、ものすごいね、背徳感に襲われますね。じゃあ続いてまたカルビ、カルビね、いただきます。うん、これはたまらん。からのチャーハン。あー、チカッパイマカー。はい、ということでね、牛カルビチャーハンといったらね、やっぱり飲料水はあれでいきたいと思いますわい。じゃん、黄金の湖。それではいただきます。さあ、いい音だ。それでは乾杯。あー、チカッパイマカー。で、夏なんでぬるくなるといけないんで、これに収納します。これね。それではね、あとはゆっくりと食べさせていただきますばい。まあ、せっかくなんでね、今回この牛カルビ、味塩コショウちょっと薄めにやってるんで、ちょっとね、追い調味料と言ってはなんですけど、じゃーん、チャーシューの煮汁醤油っていうことでね、これをね、牛カルビにかけて、そして牛カルビチャーハンとして
食べていくばい。いやー楽しいね、美味しいね、近っぱいわかねということでね、このレンゲの上に乗せまして、でこのチャーシューの煮汁醤油をかけます。はい、これぐらいかけても私のチャーシューの煮汁醤油はそんなに強火で煮て炊いていませんので辛くないっていうところでね、いただきます。うん、いいんじゃない。ちょっと今ここの平地に、平地ってか平たいところに置いてね、でこれをまたこうかけるとね、うん、ちょっとチャーハンも乗っかりますけど、そしてチャーハンをレンゲに乗せといていただきます。うん、近っぱいうまかね。うん、近っぱいうまかわ、近っぱいうまか。ちょっとチャーハンをね、レンゲの上にこうやって乗っけてね、さらにさっきの牛カルビをこうやって乗っけると、からのいただきます。うん、これはめちゃくちゃ牛カルビがね、このまろやかなチャーハン包み込んで、ものすごいハーモニーが口の中に弾けてる。近っぱいのかいいね。もうここまで来るとね、あのそうそう、この私この牛カルビ味塩コショウ薄めって言ったじゃないですか。これね、じゃあ煮汁醤油がない方、まあちょっとおすすめな食べ方がありまして、今思いついたんです。まずね、レンゲにチャーハンを乗っけて、乗っけるじゃないですか。こうやってね、こうやって乗っけます、レンゲにチャーハンを。そして本わさびってね、わさびをはい、これぐらい乗っけます。そこへこの牛カルビを乗せると、はい、これでまた一つのメニューが完成ということで、ね、いただきますばい。うん、近っぱいまかー。あのね、辛くないんですよ。ただわさびの風味がね、後から追ってくるんですよ。近っぱいうまかーと言えと言うが、優雅のごとく、うん、だと。じゃあもう一回今度ね、またわさびをのせますね。多少多くても大丈夫、ラードとそして牛カルビの油がこの辛さを中和してくれます。そしてさらにこの牛カルビを乗っけてからのチャーシューの煮汁醤油をかけます。さっとこのぐらいでいただきます。うん、
これはチカッパイマカン。うん、それではね、ちょっと最後までねゆっくり食べさせていただきますわい。で、黄金の湖、あ、美チカッパイマカン。ほら、もうな。はい、ということでね、欲望飯ということで牛カルビチャーハンを食べてみたんですけどね、やばいね、チカッパイうまいね。そらそうでしょ、豚の油、ラード、牛カルビ、牛の油、そらこれがね、もう背徳感以外の何物でもない。うん、ちょっと声裏返りましたけど、いやー、ということでね、この私がいつもこう口癖のように、いやーって前の動画を見て分かるように、これね、ほんと近っぱい前からぜひ皆さんね、できる時に一回やってみて、最高、ほんと。あとこれね、わさびわさび辛くないから、ラードと牛カルビの油がね、まあ要は豚の油と牛の油がこのわさびの辛さを中和してくれるんで、わさびの風味だけがね口の中に広がるんですよ。だからね、スーハースーハーしないでいい、うん、スーハースーハーね、うん、わかる。ということで、もうお時間となりました。もしこの動画がよろしければ高評価、拡散の方ぜひよろしくお願いします。まだチャンネル登録がお済みでない方、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ということでね、もうお時間となりました。それではまた、さよなら、さよなら、さよなら。